にちは皆さん。チベットディスウィークへようこそ。こちらはチベットテレビの天神ラックフェルと申します。チベット、ダライラマ法王、そして CTA に関する1週間のニュースをお送りします。では、まずヘッドラインを見ていきましょう。ダライラマ法王がモディ首相の誕生日を祝福しました。中国が拘束されたチベット人への医療行為を拒否しています。ペンパツリン出席大臣は CTS の学校を訪問中です。国連専門官がゴシェラバヤツ氏とリンジェン・ツルティン氏の消息を中国に追及しています。チベット仏教研究者が世界精神生理学会議で仏教瞑想に関する精神生理学的な結果を発表しています。ワシントン DC のチベット事務局が第19回北米チベット人協会会議を開催。ラシドゥンドゥ長官はアンドレス・ピンクワード博士にチベットと中国の対話に向けて中国への説得を要求しています。チベット人がモディ首相の誕生日を祝ってワクチン接種を実施しています。チベットのザワンボ地方で最近拘束された121人のうち1人のチベット人女性のケルサンドーマさんが既読状態にあるとのことです。チベット人が拘留されているセルシュル郡の中国警察当局は50歳前後であるケルサンドーマさんが入院することを拒否しています。関係者によりますと、ケルサンドーマさんはセルシュル郡病院に搬送されたのに医療を拒否されました。軍の病院と警察当局が連携していると思われ、別の病院での診察を希望しても許可が下されませんでした。情報国際関係省 CTA の人権デスクのルクテンギー氏は、この地域の状況が悪化していることに懸念を表しました。ケルサンドーマさんは必要な治療を受けることなく、恣意的に逮捕・拘留された他のチベット人とともに依然として拘束されています。今週の金曜日、ダライラマ法王はインドのナレンダラ・モディ首相の71歳の誕生日に首相の健康を記念しました。ダライラマ法王は手紙の中で世界中の人々に影響を与えている新型コロナウイルス感染症などの困難にもかかわらず、モディ首相がもたらした信頼感の高まりを祝福しました。またインド政府と国民の温かく寛大なもてなしに感謝の意を表すとともに、インドが全世界の発展に貢献できる可能性を秘めていると語りました。ペンバツリン出席大臣は中央チベット学校管理局の傘下にある5つの学校への訪問とインドの首都ニューデリーでの高官らとの会談を終えました。今週の月曜日、出席大臣はニューデリーでインド政府教育省のシリマティ・ラムチョンホイ・スイティ・ジャンさん副長官とニューデリーの中央チベット学校管理局の関係者と CTS への学校移転を中心に会談しました。彼らはサンボダチベット学校協会に移管されてない CTS への学校を移管するための重要な手続きについて話し合いました。また出席大臣はチベットの学校、特に CTS の管轄下にある学校の厳しい状況を認識し、さらに移行の必要性を訴えました。で、今回の訪問は CTS に残っている5つの学校の現状を把握し、関係者と交流するためであると述べました。最終的には大臣はチベット難民救済センター、チャクボリのチベット医学研究所、マンジュシリチベット文化センターなど、この地域のさまざまなチベットセンターを訪ねました。大臣はこれらのセンターに対しては全面的な協力と支援を行うことを約束しました。国連専門官グループは2人のチベット人僧侶をゴシェラプ・デャツォ氏とリンチェン・ツルティム氏が東チベットのアムド県にあるガバ自治州から失踪した事件について中国政府に対して共同で消息を追及しています。国連作業部会は中国に対して
ゴーシェラヤ氏の消息に関する情報を緊急に提供するよう求めたほか、リンチェン・ツルティム氏の逮捕、拘留、判決の法的根拠を求めています。チベット仏教の学者であるゴーシェラ・ヤツ氏は2020年10月26日にシトゥアン省のチェンドゥ市で逮捕されて以来、彼の安否と所在は不明です。彼はチベットの哲学や文化、それの教育システムに関する書籍を複数出版していました。もう一人のチベット人僧侶であるリンジェン・ツルティム氏は、アバキンにある南進僧院で2019年7月27日に中国のアバ公安局による恣意的に逮捕されて以来、隔離拘留されました。2021年3月23日になって彼が4年半の懲役を宣告されたという情報が入ってきましたが、罪状、裁判の日程、裁判が行われた裁判場などの情報は引き続き不明です。先週木曜日に開催された IOP2021 世界心理生理学会議においては、インド南部のチベット仏教僧院で行われた一連のユニークな心理生理学的研究の成果が初めて発表されました。瞑想宗教の世界的な研究者であるリチャード・ J. デビッドソン博士、スワトスラブ・メドウェイエブ教授、タワニ・ティトゥエル博士、メンズイガンのチベット先生術のプラクティショナーであるテンゼンロデン氏と、ダラムサラのメンズイガンのガワンジンパ博士がこのシンポジウムで研究報告を行いました。まだ瞑想の心理生理学と題した国際シンポジウムが会議の一部として開催され、ロシア、アメリカ、インドからの参加者が集まりました。ワシントン DC のチベット事務局が第90歳北米チベット協会会議を催しました。アメリカにある15のチベット協会の会長や密書が参加したこの会議では、ダライラマ法王の健康と安全について議論されました。まだ中国の同化政策や環境破壊、チベットでの人権侵害などを告発するための集会や抗議活動、アドボカシー活動などの政治的な戦略について話し合いました。2021年9月4日から6日までワシントン DC で開催された第90回北米チベット協会会議においては、ベン・マクダム下院議員とクリス・スチュワート下院議員がチベットへの全面的な支援を確約しました。ワシントンのチベット事務局のダシドゥンル長官は、アンドレアス・ピングワート経済担当大臣に中東アプローチのウィンウィン提案について中国の指導者を説得するための支援を要請し、チベット問題解決のためのダライラマ方法大王との対話再開に向けての配入を求めました。大臣は最善を尽くすことを約束しました。ダシ長官は今週水曜日、ウィラート・インダコンチネンタルホテルで開催された21世紀のメガトレンドというディスカッションに参加しました。このイベントにはさまざまな組織や大使館からおよそ40名の参加者が集まり、フライディック・ノーマン・スティフトンとアメリカ研究所の現代同一学科が共同で主催したものです。ナレンダ・モーディ首相の71歳の誕生日を記念して、ダラムサラのマクローデガンジでコロナワクチンの無料接種と検査がダラムサラのロタリークラブ、インドチベット友好協会、グンフェンリカバリーセンター、そしてダラムサラのチベット定住局の協力を得て、デレク病院によって行われました。会場には地区委員長が主賓として出席し、医務部長、保健衛生官、予防接種担当官が同行しました。皆さん、今週のニュースはこれで以上です。ご視聴いただきましてどうもありがとうございました。良い週末をお過ごしください。